あ、焚き火っていうことで、ちょっと2人の恋バナ聞きたいんだけど。じゃあさ、その前にもうちょっとエモくしたくない？これをね、ポーンってこの中に入れるだけで。このまま？そう。いいよ。ちょっとすごすごいよ。いい？いい？ポン。すごいすごいすごい。ほら。すごい、こんな瞬時に。すごいね。じゃあもう一個いきます。すごい綺麗だね。感激。すごすぎ。なんかさ、このくらい情熱の愛が欲しいよね。愛が欲しい。炎のようにね。じゃあもう恋バナするしかないね。じゃあ、はい、どうぞ。好きなタイプ。好きなタイプだね。外見で言うと垂れ目の人が好きで、あとエクボがあったら最高。そう、すごい好き。うちあるよ。ある。私もあるよ。垂れ目だよって。うち釣り目じゃない？知ってるかな？釣り目って言われる。まあそんなうちのどうでもいいんだよ。いいからさ。恋バナね、恋バナね。あやなちゃんはどんなタイプが好き？私でもなんだろう、やっぱ男らしい人が好きかな。大事だね。なんかついてこいみたいなタイプがいいかな。ゴリゴリ系？ゴリゴリ。いや、見た目はそんな気にしないよ。なんか筋肉なきゃ嫌だとか、なんか細いとかそんな気にしないけど、見た目はね、あれだよ。後からついてくるさ。すごい。でもさ、優しい人が一番いいよね。いや、それはね、間違いないね。結果として。でうちはちゃんとやっぱりなんか大好きとか言ってくれる人がいい。愛情表現。だって言わないとさ分かんないじゃん。思わない？言ってくれないと分かんないから。毎日大好きって言われたい人。毎日はいいかね。どれぐらいの頻度がいい？でもなんだろうな。でも1年に1回は言われたいね。結構長い。私も結構そっちかも。てか言われなくても別にいい。大事な節目なんかあるじゃん、クリスマスとかさ、なんかそういう記念の時に言われるとなんかグッとこない？なんか重たい好きがくる。まあね、それはあるかも。そっか。確かに。なんかもう一個じゃん。今日よみたいなことを決めて記念日に言われるのもちょっとあんま好きじゃなくて、言われなくていいんだろうね、きっと。言わずとも一緒にいてくれたらいい。やっぱうちは真逆だね。全然違うわ。そうだね、話聞いたら真逆だ。ね、この2人はね、違うよね。ね、そんな感じだよね。いろいろ聞いたけど。なんか合わないよね。意見が。でも男の子取り合いにはならないんじゃない？そうだね。全然違うもんね。安心だね。逆に相談乗れるっていうね。道は遠く